バイタルサイン。バイタルサイン、体の状態を示す基本的なサインのこと。これは、人の体が生きていくために必要な基本的な活動を表す数値のこと。具体的には、体温、脈拍、呼吸、血圧の4つが一般的にバイタルサインと呼ばれています。また、時々、酸素飽和度も含まれます。では、バイタルサインで使える日本語を覚えるよ。体温、体温、脈拍、脈拍、呼吸、呼吸、血圧、血圧、酸素飽和度、酸素飽和度、顔色、顔色、呼吸状態、呼吸状態、意識状態、意識状態、皮膚の状態、皮膚の状態、瞳孔の反応、瞳孔の反応、体重、体重、食欲、食欲、痛み、痛み、発汗、発汗、では、テストをしていくよ。この漢字、読めるかな？顔色、この漢字、読めるかな？脈拍、この漢字、読めるかな？体温、この漢字、読めるかな？呼吸、この漢字、読めるかな？血圧、この漢字、読めるかな？酸素飽和度、この漢字、読めるかな？呼吸状態、この漢字、読めるかな？
食欲。この漢字読めるかな？体重。この漢字読めるかな？瞳孔の反応。この漢字読めるかな？発汗。この漢字読めるかな？意識状態。では、仕事の会話で使ってみよう。犬さん、おはようございます。今日もよろしくお願いします。体調のチェックをしますね。うさぎさん、おはようございます。いつもありがとうございます。最初は体温を測りますね。はい、脇に挟みますね。36.4 度でした。次に脈拍を確認します。脈拍は65回でした。ありがとうございます。血圧がいつも高いので心配です。では血圧を測りますね。血圧計を腕に巻きましょう。血圧は上が110、下が90です。高くないですよ。大丈夫です。よかった。安心しました。正常範囲ですね。最後にサーチュレーションを測りますね。これは血液中の酸素濃度を指します。指先に挟んで測定するやつですね。98% でした。それは良かったです。では、また後ほどチェックに来ますね。犬さん、休んでくださいね。はい、ありがとうございます。うさぎさん。次は普通の速さで聞いてみてね。犬さん、おはようございます。今日もよろしくお願いします。体調のチェックをしますね。うさぎさん、おはようございます。いつもありがとうございます。最初は体温を測りますね。はい、脇に挟みますね。36.4 度でした。次に脈拍を確認します。脈拍は65回でした。ありがとうございます。血圧がいつも高いので心配です。では血圧を測りますね。血圧計を腕に巻きましょう。血圧は上が110、下が90です。高くないですよ。大丈夫です。よかった。安心しました。正常範囲ですね。最後にサーチュレーションを測りますね。これは血液中の酸素濃度を指します。指先に挟んで測定するやつですね。98% でした。それは良かったです。では、また後ほどチェックに来ますね。犬さん、休んでくださいね。はい、ありがとうございます。うさぎさん。まとめ、バイタルサインの数値は、体の健康状態を評価したり、病気の状態を確認したりするために使われます。それぞれの数値が通常の範囲にあるか、それとも異常があるかを見ることで、
私たちは体の具体的な状態を知ることができます。この言葉は医療や介護の現場でよく使われます。いかがでしたか？いいね、チャンネル登録してくれたら嬉しいです。それではまた次回に